今日このお題にしましたのは、はい、チャット GPT に聞いた恋愛みたいなものを取り上げていて、まあ、そこが若干そのたくさんの方に見られているので、はい、じゃあそのチャット GPT にその生きづらいみたいなことを聞いてみようと思ったんですね。でその前に私の実感というか、はい、よく当社の代表、当社の社長では私デザイン会社に勤めて、二等兵の会社の社長、二等兵の会社の社長、はいはい、では私はサラリーマンで、ここ20年ぐらいはずっとこの デザイン会社のディレクターとして日々サラリーを稼いでいるんですけど、はいはい、その社長とよく話していて、よく話題に上がるのは、うん、若い時にイケイケだった人たち、はいはい、要は、うん、ヒエラルキーで言うと、うん、何て言うんでしょう、上の方で、うん、なんかクラスを仕切ったりとか、うんうんうん、明るくて、うん、みんなに人気があって、うんうん、部活も頑張っていてみたいな、うんうん、そういう明るい人たちが、うん、その社会に出て、うん、壁にぶち当たり、うん、結構その何て言うんでしょう、会社に行けなくなったりとか、うんうん、その心の病気、うん、心を患ったりするみたいな例を僕はよく見ているっていうのを代表が言うんですね。で私もまたその高校の時にその結構人気があって、はい、モテてみたいな人がちょっとなんかうーんってなったりするのを見ているので、このチャット GPT に聞いてもその生きづらいとか、まあ生きづらいをイコールでそのなんか事故、うん、事故を見つけるみたいな、本物の自分と出会う、本物の自分はこうだっていうのを見つけられるっていうのをその生きやすいとする、生きやすいと考えたとすると、外向型、外向型の方が生きづらいって出るのかなっていうふうに僕は予想したんですね、はいはいはい、予想です、うん、で内向型なんじゃないですか。例えばね、結構ツイッターでは、うん、その26、27歳から本当の自分探しが始まるみたいなツイートが出ていて、うん、本当に答えはそれだよな、うん、みたいなのが上がっていたんです、うん、で内向型っていう人は、うん、もう普段からその自分ってなんだ、自分ってなんだ、うん、っていうのをやってらっしゃる方々なので、うんうん、比較的この自分ってこうだよなっていうのを見つけられていて、うん、かえってこの要は幼い時から、はい、ユングも言いますよ、うん、外向型の方が、うん、あカーシーが言ったのかな、うん、要は外向型の子供の方が得をするっていうのが分かっているので、うん、その外向型で振る舞うっていうのが、まあそれが本当の自分だと思って外向型になっていくのか、うん、まあ、卵が先か鶏が先か分かりませんが、うんうん、要は外向型はちっちゃい時は得をする、うん、要は高校の時もその外向型の子たちはおそらく得してるんですよ、うん、あの女の子に人気があるとか、うんうん、クラスでチヤホヤされるとか、うん、友達が多いみたいな、うん、結構学生の頃とか高校の時とかって、うん、一緒にトイレ行こうぜみたいなやつの方が楽しそうだったりするじゃないですか、うんうんうん、クラスで固まってたりとか、はいはいはい、っていうので、まあ、大人になってからは外向型の方が生きづらいって言うんだろうな、そうやって僕はバランスが取りたかったんですね、うん、要は前のそのチャット GPT に聞いた恋愛でも外向型の方がモテるって出たんですよ、はいはいはい、要は社交的で明るくてみたいな、うんうん、なので、うん、せめてこの生きやすい部門はチャット GPT よと、うん、外向型でモテるって言ったやつらをここで吊るし上げてくれと思ったんですね、うんうんうん、でも隊長は言いましたね、はい、うん、内向型次第ですかって、あのと、はい、まあ、僕はあれですよ、経験上ですよ、コメント行きづらいって言ってるのはみんな内向じゃあ外向型の人は見ないんですよ見ない、見たとしてもですよ、ゼロじゃないじゃないですか。 あんまりこう、そうですね、はい、外向型で行きづらいって言ってる人はもうパフォーマンスじゃないかなって、あ、自分のところに水を引くためにそう、なるほど、うん、でチャット GPT に聞いてみたんですね、うん、まず真の自分を見つけにくい年を重ねた時に迷いやすいタイプはありますか、うんうんうん、
って聞いたんですよ、うん、そうしたところ、うん、僕はここで外交型が出ると思ったんです、うんうんうん、そうしたところ、MBTI タイプの中で、うん、真の自分を見つけにくく、うん、年を重ねた時に迷いやすいタイプは、うん、ISFP、はいはい、や、うん、INFP のような、うんうん、感情主導型のタイプですと、うんうん、このタイプは、うん、自分自身や自分の感情に敏感であるため、うん、外部からの刺激に左右されやすく、うん、自分自身を見失いやすい傾向があります、うんうん、僕も迷ってますけどね、はいはい、でまず ISFP タイプは、うんうん、美的感覚に敏感であり、うん、芸術や音楽、うん、自然などからインスピレーションを得ることが多い傾向があるタイプですと、うん、しかし彼らはこの自分の表現に自信を持てず自分のアイデンティティを確立するために苦労することがあると、うん、年を取るにつれて自分自身を見つけるためにこの自分を探すための時間を必要とすることが多いですと、うんうん、で INFP タイプ、はい、INFP タイプは内省的で自分の信念や価値観に重きを置く傾向があると、うん、彼らは自分自身を探求することに情熱を持っているが、うん、要は自分自身を探求することに情熱はあるが、うん、自己表現には自信がない、うん、ためここでもやっぱり自分自身を見つけるために苦労することがありますと、うん、年を重ねるにつれて自分自身をより明確に見出すための時間と空間が必要になりますと、うん、これらのタイプは感情を大切にし自分自身を深く考えることが多いため、うん、自分自身の中にある複雑な感情や思考に向き合うことが難しい場合がありますと、彼らは時間をかけて自分自身を探求することで真の自己を発見し人生の目的や意味を見出すことができるようになりますと、うん、時間をかけてっていうのは時間をかければ探せるもんですかねっていう今疑問が湧いてくるんですけどね、うんうん、探せないその自分を探すみたいなことを、はい、あんまりしたことがないので僕があれあなた内向的でしたよねはい、なるほど、はい、で、うんっていうのが出たんですね、うんうん、で僕はそこでも食い下がるんですよ、うんうん、いや違うと、うん、このお二方は、うん、ISFP と INFP は、うんうん、内向的の方、うんうん、もうずっと内向している方々が迷うはずがないと、うんうん、どうか ESTP、うん、ESTJ のような外向タイプが、うんうん、もう迷ってほしいんですようんうん、これまた誤解を見ますかねよくあの、はい、F 型をディスって、はいはいはい、F 型の僕が F 型をディスって怒られるので、うんうんうん、F 型はバカじゃないって、うん、分かってますと分かってるんですと、うん、ただまあごめんなさいちょっとこれ置いといて、はい、ESTP、ESTJ に僕は迷ってほしいんですよ、うんうん、迷って苦労してほしいと思って、うん、彼らは自己と向き合うのが苦手だと考えるのですがどう思いますかって聞いたんです、うんうん、そうしたところ、うん、この ESTP や ESTJ は実際的、あの行動的で実践的な人であり、うん、自分自身について深く考えることに時間を費やすことがないと、うんうんうん、彼らはこの内面に注意を向けるよりも、うん、現実に起こっている問題や課題に焦点を当てる傾向があると、うんうんうん、ただまあその外交的なタイプとはいえ、うんうん、自分と向き合うことが苦手ではない、うん、苦手ではないとは限りませんっていうちょっと日本語が難しいですね、苦手ではないとは限らない、うん、得意だってことを言ってますかねこれは、苦手ではないとは限りませんとは限らないじゃないですかあーなるほど、苦手ではないとは限らない、うん、だからそういう人もいるってことじゃないですかね、目を向ける人もいるっていうことですね、うんうんうん、で彼らは自分自身に対する内省や深い探求をすることで自分も理解し成長することができると、うん、この ESTP や ESTJ が自分自身と向き合うことが苦手である
と感じる場合は、それは彼らが持つ強みや価値観に沿った方法で自分自身を理解することができなかったことが原因である可能性があると、うんうん、ただ彼らは自分自身に対する正しいアプローチを見つけることで自分自身をより深く理解することができるようになりますと、うん、と出て、うん、多分これは理解したっていうよりも、うん、そういうことだねって対処したんだなって、多分そんな僕の感覚に近いかなと思いましたけどね。現実で起きてることをどう解決するかだけ考えてるから、はい、自分がどうなのかみたいなことはほとんど考えないみたいな。で考えたとしても、で悩むときは、はい、この現実に起きてるこれがうまくいかないみたいなことなんで、自分自身がどうかではないみたいなっていうことだとすると、うん、もしかすると、うん、この ISFP、うん、INFP さんは、うんうん、シャドウの部分が悪さをしているのではと思ったんですね、うんうんうん、